フェルプス。この男はアレクサンダー・ゴリツェ、プラハのアメリカ大使館職員だが、裏切り者であることが判明した。 CIA の情報員リストを盗み出したのだ。そのリストには東ヨーロッパのエージェントの記録が収められている。ノックリストと呼ばれるその記録は2部に分かれている。盗まれたのはコードネームが記されたリストで、本名を記録したもう一部のリストがなければそれ一つでは何の役にも立たない。ゴリツィンは残るもう一部を明日の晩の大使館でのパーティーで盗み出そうとしている。そこで君の使命だが、盗難の現場を証拠として撮影するとともに、ゴリツィンを尾行しバイヤーもろとも捕獲することにある。私が選んだチームがすでに現地に潜入している。サラ・デイビスは潜入捜査担当、ジャック・ハーモンはコンピューターの警備システムに侵入、ハンナ・ウィリアムスは監視役、君の妻のクレアは輸送係、チームのリーダーはいつものようにイーサン・ハントだ。彼はキエフにいるが、間もなくプラハのアジトに到着する。レイによって君もしくは君のメンバーが捕らえられ、あるいは殺されても当局は一切感知しないから、そのつもりで。なおこのテープは自動的に消滅する。セリ。